はい、マイクです。はい、リナです。はい、ネネです。今回は面白くて美味しそうなガチャガチャを見つけてきました。紹介します。それを面白そうなガチャガチャを紹介します。その名前は何ですか？それは全国ご当地弁当コレクション BC。なんと中身が見えちゃうんです。すごい気になる ね。どんな風になっているのでしょうか調べていきましょう。最初はイカご飯から見ていきます。おいいね。うん、美味しいよね。イカご飯って書いてある。いいじゃない。嘘。え、美味しいよ。うん、今は何も見えないんだけど、いきますよ。3、2、1。カッカー。ご飯は入ってないんだね。あ、多分イカの中に入ってるとか。あ、イカの中に入っちゃったらイカの下。イカの下え、ないね。あ、入ってませんね。イカの中。次はシューマイ弁当を開けてみたいと思います。はい、シューマイ大好き、うん、しかも柄がさ、中華っぽくない？あ、確かにシューマイは中華。あ、手作り。手作りだ。手作りが一番美味しいよね。ねー。おや、おや、おや。では開けてみたいと思います。はい、ご飯入ってるとかいな。あれ、開かない。おおー、すごい。これはご飯が入ってある。梅かな。梅わざ弁当って感じじゃない？うん、なんかさ、シューマイのつぶつぶがすごい。あとシューマイの上にネギ、ネギかな、なんか入ってる。枝豆、卵焼きも入ってるよ。すごい。次は神戸牛ステーキ弁当を開けていきます。わーお、まあ、一番してお肉が好きやけんね。そう、お肉美味しいよね。絶対これ見たらお腹すぐよね。じゃあ開けていきます。一番これ神戸牛だから。うわー、すごーい。ご飯が作れる。めっちゃ豪華やん。豪華。あ、柔らかいんだけど。めっちゃくちゃ、うわっ、めっちゃね。え、ご飯も柔らかいのか。あ、ご飯は硬い。けど、お肉が柔らかい。ね、うわ、美味しそう。こうやって飾ってても、お腹が。そう、ね。お腹空いた時にこれ見たらダメだね。ダメだ。もっとお腹空いちゃう。そう、お腹空いちゃう人ダメです、みーちゃん。みーちゃんダメです。次は、ウニとイクラとフグ飯を同時に紹介していきます。海の幸って書いてあるよ。うめぇね。この組み合わせね、本当に大好き。イクラとね、ウニがね、大好きやけん。苦手。そう、苦手。前ね、ほとんど食べれる。美味しいイクラ。イクラね、ぷちぷちしてる。大粒って書いて、大盛りか。大盛り、大盛り。開けていきます。じゃあ開けていきます。ゴー。よし、開けて。よいしょっと。ああ丸い形。見た目これあれみたい、温泉のさ。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。じゃあ行こう。せーの。あ、開けちゃった。せーの。おー、すごい。え、これめっちゃご、え、すごくない？いくらめっちゃリアルじゃない？え、これさ、普通にさ、このを、これを大きくしたらさ、そのままじゃない？あ、これも柔らかい。あ、カズノコ？カズノコ。あ、ウニやった。それっぽいけどね。リアルにカズノコ？ね、本気で言ったね、今。あ、プニプニ。え、めっちゃそれ豪華。あと、これ、シューマイ？シューマイじゃないね。じゃないね。待って、イクラもさ、このつぶつぶで輝いてる。キラー。え、これどうやってしたとかいうの？これ魚介しか入ってない。美味しそう。それはね、フグだもん。魚介大好き。ティアラチャンネル。ということで、今回は全国ご当地弁当コレクション BC を紹介しました。みんなはこの5つの中でどれが好きだったかな？コメント欄で教えてね。教えてね。ねねはこのステーキ弁当が好きでした。めっちゃ美味しそうね。私はこれかな。ウニとイクラ。りなちゃんは？私はねねちゃんと一緒にこのステーキ弁当。うん、美味しいよね、ステーキ。じゃあ、教えてね。バイバイ。バイバイ。